新たな戦闘機の開発を目指し、日本、イギリス、イタリアの3カ国による GCAP グローバルコンバットエアプログラム、グローバルコンバットエアプログラムMEAがいよいよ始動です。日本は従来に倣ってアメリカのロッキード・マーティン社との共同開発と見られていたのに大きく変更しました。今回は日本の IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社による機関部開発について見ていこうと思います。高い技術力を持つ IHI 社の国産機関部の完成に期待が寄せられています。新たな戦闘機開発の枠組み GCAP による日本とイギリス、イタリア3カ国の共同開発が正式に発表されたのは2022年12月9日のことでした。日本とイギリスは2021年末、次期戦闘機のジェットエンジンの実証実験を行うと決定し、2022年初めから IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社で実証実験を始め、2022年2月には、次期戦闘機用のレーダーやセンサー類に関する実証実験機の共同研究も決まっていたのです。つまり、今回は、これまでの GCAP の流れを公式に各国政府が認め、満を持してプレス発表になったということでしょう。この GCAP で開発される戦闘機は、空自が運用している F2 戦闘機とイギリス空軍及びイタリア空軍が運用しているユーロファイタータイフーンの後継として採用されるそうです。日本とイギリスの次期戦闘機をめぐる協力関係は、ここ2年ほどで急速に強まりました。日本は、これまでのように、アメリカのロッキード・マーティン社を開発技術サポートとして指名するのが当然という流れに区切りをつけた形になったのです。日本は、1945年、昭和20年、太平洋戦争で敗北しました。その後は、自衛隊が装備する戦闘機など軍備につながる産業分野も、アメリカ製の機体を日本の企業が高値で購入させられるという形で制御されたため、航空機の開発技術が大きく後退することになったのです。今回の次期戦闘機開発は、空自が現在保有している F2 戦闘機の後継機が目的です。この F2 戦闘機開発の段階では、国産機を開発する計画だったのですが、当時はエンジンの製造が技術的に困難だったため、三菱重工業者が主体でありながらも、アメリカとの共同開発になってしまったのでした。そして、当時は日米貿易摩擦が影響し、日本とアメリカ間で政治的問題からアメリカの F-16 を土台にすることを要求されたため、国産化はできませんでした。その F-16 戦闘機に手を加え、日本の最新電子技術を盛り込むなど、大きな大掛け機な変更を行い、必要な追艦攻撃能力を強化しました。ところが、完成した F2 戦闘機の機体の中核であるコントロール部分の情報は日本には公開されなかったのです。そのせいで状況変化があっても、日本では自由な仕様変更はできなかったのです。こうした F2 戦闘機開発の経験、黒歴史をもとに、その後継機開発については、日本の三菱重工業者を主契約企業とし、その下に国内の各分野の関連企業を集め、開発の主導権を日本が有することを前提として進めてきたというわけです。もちろん、従来のように、アメリカのロッキード・マーティン社やボーイング社との技術支援も視野には入れていました。しかし、システムなどの情報をブラックボックス化される可能性も否定できない状況ですから、日本とアメリカの意見が折り合わなかったのでしょう。そこで、戦後初めて、アメリカ以外の国、イギリスとイタリアに日本を含んだ3カ国で協力して次期戦闘機開発を開発、配備を決定したのです。これまでのアメリカとの関係とは違い、対等な関係で開発できるだろうと期待されているそうです。さて、今回の GCAP では、日本は三菱重工業者が主契約者で機体を担当、IHI 社が機関部、三菱電機社が電子機器を担当することが決まっています。イギリスは BAE システムズ社が全体の統括と機体、ロールス・ロイス社が機関部、レーザー、センサ部の電子機器等をレオナルド社が担当するので、チームテンペスト計画そのままの布陣と言われています。ところで、GCAP が決定する前は、F2 戦闘機の後継機には、
IHI 社が製造した国産エンジンを使用するという推測もあったようです。というのは、日本の次期戦闘機開発の一環として、防衛装備庁と IHI が開発を進めてきた実証実験機用に開発した XF5 エンジンや、XF9 エンジンが、タービン入り口付近の高温に対する耐熱性、膨大な電力消費に対する発電能力、ステルス性確保に対する推力など、次期戦闘機に十分に対応し得るクオリティだったからです。しかも、2018年に IHI 社が防衛整備省に1機ですが、納入しているからです。XF9 エンジンは、地上での動作確認では、アフターバーナーの使用時には、最大推力約15トン以上、空気吸入用のタービンの入り口付近の温度でも約1800°C を記録しました。この FX9 エンジンの基本的なコンセプトは、スリムで大出力のハイパワースリムエンジンです。エンジンを搭載する戦闘機のステルス性能を極限まで高めるためにスリム化を進め、搭載する燃料や兵装の収納スペースを拡大することが大きな目標だったそうです。近年では、戦闘機による空対空戦闘は減少しているのですが、今回の FX9 の大出力は、戦闘機としての高機動性を保持するためにし、不可欠な条件で、敵のミサイル等による攻撃回避にとても重要なのです。機体を集めて完成して、国産の戦闘機用 FX9 エンジンですが、スリム化、大出力、ステルス性を確保し、一定の数値もクリアはしましたが、実用機テストはまだ行われていないので、量産化には時間がかかると思われます。ところで、ロールス・ロイス社といえば、イギリスやイタリアが採用している現行のユーロファイタータイフーンの機関部開発も主導している世界的なエンジンサプライヤーですね。そのロールス・ロイス社さえ、テンペスト計画の機関部開発には難航していると伝えられているのです。戦闘機の機関部の開発がどれほど難しいものなのか考えさせられますね。ロールス・ロイス社が開発する機関部は、電力の大量消費庫と反して、スモールコア電力、熱制御、つまりコアは小さく、電力は大きく、発生する熱を制御することに取り組んでいるそうです。こういったロールス・ロイス社の技術力はアメリカには劣るようですが、日本の XF9 エンジン技術より段違いに高く、これからの戦闘機に求められる発電能力と冷却性能の分野では先行しているのです。となると、やはり、開発の主導権はロールス・ロイス社が握るのではないでしょうか。IHI 社製の FX9 エンジンは、小スペースや将来の戦闘機に対応できる発電容量も実現していますが、まだ、発電能力と冷却性能の分野では遅れているところもあります。今後は、これまでの開発をフル活用して、実用機での採用に期待する声が多いようです。IHI 社の歴史を紹介しましょう。2007年7月に社名を変更しましたが、それまでは、石川島播磨重工業として、江戸末期から160年を超える歴史を持つ、日本の三大重工業の一角を支えている企業です。日本初のターボジェットエンジンを開発するなど、航空機分野において、ジェットエンジン製造では 60% の国内シェアを誇っている企業なのです。IHI 社がライセンス生産したものも、数多く、空自が運用している F2 戦闘機に搭載しているゼネラルエレクトリック社の F110 エンジン、F15J イーグル戦闘機に搭載しているプラット&ホイットニー社製の F100 エンジンなどです。その他にも外事に採用されているエンジンもあるので、IHI 社の技術力の高さを証明するものではないでしょうか。